これも緑っぽく見える。これはこれはこれ青っぽく見える。これ赤え？でこれがこれが緑。あ、まあまあまあ、これがグレー。え？ガチ？いやマジマジマジ、はい病気でーす。はい病気です。普通にかわいそう。なんかごめん、本格的な病気なんだ。ごめんなんか、なんかでも多分この色はね、分かりづらい、苦手だと思う。普通にめちゃめちゃ分かりづらくない？微妙な色は。主食でコスパが一番いいのは何なの？よいしょどうも、名所のもちと。はるきと、のせてです。まあ、日本人といえば、はい。まあ、基本的にね、食べるものは3種類じゃないですか。米か麺かパンなんですよ。ああ、ここにありますけど。はい。大体そうだと思うんですけど、はい。まあ、主食としてね。じゃあ、そう、主食として、ね。日本人が食べるものって言ったら、お前、何も食わないかってなっちゃうし、これが。ごめんなさいね。主食としてね、はい。まあ、3種類じゃないですか。はい。まあ、結局、コスパがいいのは何なの？つまりどれが一番お腹にたまるかですよね。そういうことなんですよ、はいはいはい、俺らは基本ほらラーメン食っちゃうから昼とか。まあだからまあ麺果たしてラーメンが一番いいか分かんないからね。そういうこと。だからまあ今回はそれを検証していきたいなと思って、はい、3種類用意してきました。はい、はい、各3種類のものがあるんですけど、はい、これは全部 200g です。米は多分ね1合なのか分かんない、多分そのぐらい。いや多いよ1合って。でまあパンまあまあ一番多く見えるよね多分見た目的に。いやそうでもない、俺的に言うと。本当に俺米が一番多いなって思ってるっていうのを測っていきたいという、はいはい、企画でございます。はい、はい、というわけで今回はコスパのいいというわけで今回はやって合ってんだけど、なんか言うことあるんだよ。あ、なんかの流れね。というわけで今回は、あ、ごめんごめん、緩急がすごいのよ。考えちゃった考えちゃった。緩急がすごいのよ。います。緩急がすごいのよ。というわけで今回はコスパのいいものを探していきたいと思います。やっていきましょう。はい、決めよう。まあ何を担当するかですね。じゃんけんして勝った順でいいですか？ドラフトじゃない？普通に最初は。あ、ドラフト、うん、あ、いいね。ドラフトの方がいいかも。でってれってれってれ、いきます。はい、せーの。うわー、だよな。ですよ。あ、うわー、そうめん。アンパイか米、米しね、パンだもん。じゃあ、私、串に出して。でかっ。今回、ちなみに、正式な量を測るために、一切の調味料を禁止してますんで。禁止ですね。もう、酢麺、酢パン、酢ごめん。最初はグー、じゃんけん、ぽい。おじゃんけん、ぽい。あー、終わった。まあ、みんなね、胃袋の大きさが違うと思うんですよ、個人、まあ、個人差があってね。まあ、これが正式とは言い切れないけど、まあ、ほぼ一緒だから。普段食ってる感じ。あ、そうだね。全員平等にお腹いっぱいになるじゃん。今ね、お昼ご飯も全員一緒のもの食ったんで。食べたね。本当にもうゲージ一緒なんですよ。多分一緒。そう。だからまあ、どれぐらいお腹溜まってるかっていうので、やります。はい。はい。では、合わせてください。いただきます。いただきまーす。お願いしまーす。でも、麺じゃないんですけど。うわ。うわー、きついこれ。これ。ん？うまい。これね。もうミスった、なんかこれが一番マシな気がしてきた、なんか見てたらミスったな、パン選ぶんじゃなかった。スパンきついな。スパンきつそうだし、米めっちゃきついし。めっちゃ味ついてる。マジで？しょっぱい。何の味？そうめん味。そしたら俺も米の味ついてる。初めて聞いて。きつっ。いや、きついよ。早っ。ま？早っ。そんな爆速で食べる人いる？コスパ悪っ。カサカサするんだけど。完食。早っ。いや、箸止まってんじゃん。いや、きつい、ガチきついんだって、米。山だ。山だどこまで言っても山だ。おい、山は山なんだな、やっぱり。おもちくん、完食しますか？食べました。あー、やばい、米やばい、水分取られて飲めない全然。ね、これで言う？確かにな。はい、終わった。はい、あー、やっと終わったわ。で、あの、あれ、十分のなんか聞いてっていいっすか、のせから。まあ、2? ま？昼食って？なんならお腹空いてる。やば、怖っ。俺？わからん、俺でもいいけど。いや、まあ俺、まあ順番的に俺でいいか。はい、俺は、まあ、7くらい。めっちゃお腹いっぱいじゃん。いや、結構たまるよ、お米って。あの量、何もなし、噛まなきゃいけないから。俺、うん、5。ってことは？お米か？優勝は。でもどうなんだ？これ本当に
いいのか、お米で。いや、お前の検証の方法で持ってこられて、やった後にお前がいいのかって言っちゃったらもう、確かにな。それは収集つかなくなっちゃうよ。確かにな。お米です怖っ。分かった分かった、いい方考えた。どうした、もちくんが最後、うん、あの就職一発ギャグやればいいんじゃないですか。うわ、殺したいこいつを。で、のせがもう本当にジャブ中のジャブのそうめんギャグやって、俺がジャブのパンギャグやるから、米ギャグ、ストレートの米ギャグやって。ストレートの米ギャグ、いきまーす。はい、うおーうおー、早いぞ早いぞ、そうめん。いきます、うん。パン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 、パンダの赤ちゃん、あそれあそれあそれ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 、小人たちの米騒動。